ますもんね。あるね。トゥーポンプスさんからです。ポンプスさん、あーさん、じいさん、のんさん、おはからです。おはから。海外にあるお寿司屋さんは、うん、回転する方が多いと思います。はあ、海外の話聞きたかった。いや、行ったことない。寿司屋結構行ってるけど、回転のは行ったことないよ。あ、じゃあコセンちゃんは海外のお寿司屋さんは回らないお寿司屋、うん、海外ってもアメリカしか知らないけど、うんうん、いやでもそれ行ってるだけすごいですよ、うん、いや寿司屋にちょっと売り込みたいもんがあったんで。何何、まあ、ちょっと営業兼ねて。何の営業？もう私兵庫市なんでさ、うんうん、オリジナルの。そうか、お寿司屋さんに合いますね、こう和の感じがね、うん。回るカウンターは元祖の元禄寿司が開発して、うん、実用新案を持っていましたが、うん、その権利が切れて様々なメーカーが使い始めました。ヨーロッパで多かったのはカウンターに水が流れているタイプ。え、流れるプールみたいのがあって、うん、そこに小さな船が浮いていて、その船にお寿司が乗って回っていました。流れてそうなん。海外では寿司は回っているもので、うん、出張で来日した外国人の友人を寿司屋に案内したら、うん、回っていないことに驚いていました。あー、そういうんで定着しちゃってんだ。イギリスでは駅のホームや空港の乗り換えスペースに回転寿司のカウンターがあって、うん、まるで日本の立ち食いそばみたいな感覚で気軽にお寿司を食べていました。へー、そうなの。やっぱ海外は、うん、そっちの方が多いんだ、ね。なんかね、それにしてもこう流れるプールみたいにね、ね、曲がってるのが寿司屋の基本みたいに思われちゃってるっていうね。へー、回ってない寿司屋にお金がちょっとある時は行きたいなっていうのがね。行きたいよ。だけど、うん、海外はやっぱこっちの方が、へー、ね、面白いね。